こんにちは、もとこです。本日ご紹介する作品は、こちらのパチパチラメのミニトートバッグの編み方をご紹介したいと思います。こちらはですね、先日ご紹介した、ちょっと大きめのメッシュのトートバッグの編み地を活かして作ったミニバッグです。かわいい。なんかね、このブラウンがどうしても私の脳裏から離れず、絶対可愛いし、てかこの編み地もめちゃめちゃ私お気に入りだったので、ブラウンを作りたいということでブラウンも作りました。今日の服装に合ってる。てか髪の毛と同じ色してるか。そう、こんな感じ。で、ブラウンはこのリネンラミーコットン、だるまさんのリネンラミーコットンのブリックっていうお色に、パチパチのこのオレンジを引き揃えてます。わかりますかね？このシワシワっとラメが出ているところがパチパチのラメです。とっても可愛く仕上がりました。ちょっと繊細な雰囲気にしようと思って、ハンドルはこんな感じでね、チェーンにしてます。チェーン3本で仕上げてます。もうとにかくすっごいサクサクっと編めるバッグなので、1個2個3個と編んでいただければと思います。ぜひぜひ。もうね、めっちゃ簡単です、これ。ここ鎖編み編んで、ぐるぐるぐるっと編んで、この上3段で、この上端編みながら途中で鎖編みを編んでハンドルにするっていう形のバッグです。で、ちょっと繊細な感じなのでネームは内側につけました。ぜひぜひ編んでいただけたらと思います。こちらだけのキット、こちらも一玉一玉でできるので、リネンラミーコットン一玉、パチパチ一玉でできるので、その二玉をセットにしたキットも発売します。あとは水も発売するので、もしよかったらオンラインストア見てみてください。それでは編み始める前に概要欄に道具何使った、糸何使ったなど記載します。あとは、先ほどお伝えしたオンラインショップの URL、SNS の URL も記載するので、もしよかったら見てみてください。そしてチャプターも記載するので、もしよかったらご利用くださいまし。はい、それでは早速、編んでいくぞー。本日はこちらの糸を使って編んでいきます。だるまさんのリネンラミーコットン15層のこちら107番のお色、これお家にあったので、これをちょっとラベルなくなっちゃったんですけど、こちらを使っていきます。で、こちらのキーティーのパチパチ、こちらを引き揃えて編んでいきます。使用するかぎ針は5号針。先日公開したこちらのパチパチメッシュバッグの編み地を活かして、このくらいの小さいバッグを編もうと思います。こういう大きいバッグもいいし、なんかちょこっと荷物入れて、ほんとお財布とリップぐらい入れれるようなちっちゃいバッグ欲しいなと。この編み地がめちゃめちゃお気に入りなので欲しいなと思ったので編んでいこうと思います。ということで基本的な編み方はもう同じです。で、なのでザクザクっと説明していきます。多分ザクッとしたと言ってもそこそこ説明はするんですが、パチパチメッシュバッグの方が詳しくは説明するので、もしよかったらそちらも合わせてご覧ください。それではまず作り目からですね。はい、作り目は鎖編み37目でスタートです。それではこんな風に糸を2本引き揃えて打ちます。鎖編みで37目編んでいきます。鎖編み37目編めました。それでは1段目から編んでいきます。ちょっとここら辺の段数の数字などがちょっと間違ってたので修正しました。まず1段目、この鎖編み37目の37目目に鎖1目で立ち上がって細編みを編みます。この時鎖1本と裏山を拾います。で、鎖5目を編んだら1、2、3目飛ばして細編み。1、2、3、4、5目編んだら1、2、3目飛ばして細編み。で、この端まで編んでいきます。ここまでは、パチパチメッシュバッグの底を編み始めるときと同じですね。で、今回違うのは、この鎖編みをぐるーっと巻いて平らなバッグにしていくので、今度ここに
この鎖5目を編んだら1、2、3目飛ばして、この作り目の1目目に細編みを1目編みます。で、その次に鎖5目を編んだら、ここに編んだ細編みのここ1本余ってると思うんですね。ここに細編みを編む。で、鎖5目細編み。という風に編んでいったら、最後鎖5目を編んだら、1目目の細編みに針を入れて引き抜き編みで留めていきます。それでは1段目編みます。立ち上がり鎖1目。そしたら作り目の37目目に針を入れて細編み1、2、3、4、5目鎖編みで、作り目を1、2、3目飛ばして次の目に細編み1、2、3、4、5目編んだら1、2、3目飛ばして次の目に細編み1、2、3、4、5目編んだら次の目に1、2飛ばして細編み。これを繰り返します。端の鎖5目まで編めました。そしたらこの作り目の1目目に針を入れます。そしたらここに細編みを編む。で、またここから1、2、3、4、5目を編んで、今度はここの細編みのここに鎖1本余っている鎖1本、作り目の鎖1本を拾って細編み2、3、4、5目で、また次の鎖1本を拾って細編み。こういう風に作り目の鎖編みをぐるーっと囲って編んでいきます。こんな感じで最後鎖5目まで編んだら、この1目目の細編みですね、ここに引き抜き編みをして、この1段目を留めます。これで1段目が完成です。そしたら2段目からは模様編みです。で、この2段目をもう3、4、5、6、7とずっと同じように繰り返していきます。立ち上がり鎖3目で長編みをここの鎖5目を側にすくって編みます。で、1、2、3、4、5目編み。次は長編み、長編み、長編み。3目一度押します。この鎖5目を拾って長編みを途中まで編む。ここの細編みの頭に長編みを途中まで編む。で、ここの鎖5目を側にすくって長編みを編んで3目一度する。で、鎖5目。それをこう繰り返していきます。で、図案で言うと、ここまで編んで鎖5目編んだら、ここは、ここの細編み。点々点々点々点。この細編みの頭に編むよという風になってます。なので、長編みはここの、右の長編みはこの鎖5目。長編みはこの細編み。で、この長編みはここの鎖5目を側ですくうよという意味です。で、ぐるっと編んでいって、最後、ここ、長編みを途中まで編んで、から、ここの鎖3目を編んで、この長編みを編んだと思うんですが、この長編みの頭に針を入れて引き抜き編みをします。ここまた最後動画で説明をします。で、それを繰り返していって、バッグの本体を編んでいきます。それでは編んでいきます。1、2、3目立ち上がりです。そして、まずこの鎖5目を側でというのはこの鎖をそっくりそのまま拾うよということです。で、長編み。1、2、3、4、5目編んだら、まずは途中までの長編み。この鎖側ですくって、途中までの長編み。次は長編みなので、針に2回糸を巻きつけて、前段の細編みに針を入れて、途中までの長編み。で、次長編みなので、
針に1回糸をつけて即ですくって、はい。で、今こんな風に途中まで編んでとしたので、針に4本糸がかかってます。そしたらこのように針に糸をかけて、この4本を一気に引き抜く。これで3目一度が編めました。これを繰り返していきます。鎖5目、長編み、長編み、長編み、引き抜く。で、鎖5目。こんな風にして編んでいきます。はい、こんな風に鎖の上側が編めました。次はこっち側を編んでいきます。で、ここですね。ここに細編みがあるので、次はここに編んで、その次はここに編んで、という風に編みます。こんな風に編んでいきます。3段目も同様に編んでいきます。立ち上がり鎖3目で鎖5目を拾って長編み1、2、3、4、5で長編み、長編み、こんな風に模様ができていきます。11段目まで編んできました。今のサイズが横が 15.5、高さが17センチ。スマホとかはスポッと入るサイズになってます。次12段目編みます。基本的にここまでの編み方と同じなんですが、この間の鎖5目ですね。12段目は鎖3目にして平らに仕上げていきたいと思います。1、2、3目で同じように長編み、長編み、長編みを途中まで、そして引き抜く1、2、3目で長編み、長編み、この間の鎖編みを3目にすることでこんな風にまっすぐになります。12段目を編み終わりました。こんな風になります。それでは次はハンドルを編んでいきます。で、ハンドルの位置なんですが、ちょうどここがサイドの側面に当たる場所ですね。そこから2模様分、ここまでが側面で、ここから鎖編みでハンドルを作っていきます。このようにリングをつきました。で側面、このサイドの折る部分ですね、山折りの部分、ここから2模様のこの模様のここまで細編みを編むよという印です。で、ここから細編みをここまで編むよと、これ側面の部分なんで、2マス2マスでここまで側面を編むという風に編んでいきます。それでは次13段目ですね。13段目から、ハンドルになります。立ち上がり鎖1目、そして細編みを編む。で、この鎖3目の部分は側にすくって、
細編みを3目編みます。そしてこの3目一度の頭を拾って細編みで、また鎖編みを3目、そしてまた3目一度のところに細編み、そしてここからハンドルになる鎖編みを編んでいきます。鎖編みを60目編みました。こういう感じですね。そしたらこのリングをつけた箇所、ここにこの3目一度の頭に針を入れて細編み、また図案通りに細編みを編んでいきます。こんな風に編んだら、また反対側も鎖編みを60目編んでいきます。鎖編み60目編めました。そうしたらまた印をつけた位置に細編みを編んでいきます。それではですね、図案通りに編んでいきます。ちなみにこのハンドルの長さだったり、このハンドルの段数もご自由に編んでいただけたらと思います。こちらのバッグの本体自体もですね、長さご自由に編んでいただけたらと思います。では図案通りに編んでいきます。はい、こんな感じでハンドルできました。鎖編みで3本のちょっと繊細な雰囲気のあるハンドルがついたバッグになります。こんな感じです。それでは最後にネームをつけていきます。もうこの辺につけようかなと思ったんですが、なんとなく表に出さない感じに、なんかせっかくハンドル繊細なので、ちょっと繊細な雰囲気にしようと思うので、内側にこの辺につけていこうと思います。ネームがつきました。ネームがついたら完成です。それではサイズ測ります。横幅 15.5、高さ19センチ。そしてハンドルの長さが31センチになってます。そして重さです。重さが 37g です。リネンラミーコットン1玉、パチパチ1玉、各1玉ずつで完成します。いかがだったでしょうか？もうさっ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 さーっと編めます。もう本当に何かの編み物と編み物の休憩ぐらいにまずちょうどいいバッグかなと思います。特にね、1個前のメッシュバッグを編んだ方だったらもうこの柄の編むのも手も慣れてると思うので、もうちゃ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 って編めるんじゃないかなと思っております。ぜひぜひ一ついかがでしょうか？ほんとちょっとしたお出かけにお財布とスマホ入れてリップ入れてぐらいぴったしなサイズ感です。はい、最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。またねー。